はい。では再開していきます。夜、あなたたちは全員夢を見ます。漆黒の山脈を無数の人影が列をなして登っている。登ってるように見える。山が迷走する。ずるりと山がみじろぎすると、一人また一人と、まるで山に飲み込まれるかのように登山家たちは消えていく。漆黒の山脈に無数に開いた鱗から、まあ鱗というのは洞窟のことですね。飲み込まれた人たちが無残な残骸となり果てて吐き出されていく。漆黒の谷があっという間に虹色に染まっていった。そして、虹の谷の一部となり果てた登山家たちに、君は見つけてしまう。あなた自身の姿を。サンチェックが入ります。お、来た。リオ初のサンチェックだ。来た。サンチェックだ。チェックだ。ほら。の失敗95。これそのままダブルクリックでいいのかな。そうですね。現在産地の判定してくれます。おう。よっしゃー。えい。よっしゃ。よし。で、こう、アズニャーン。アズニャーン。アズニャーン。アズニャーン1足りない。G コーは、まあ、無理。でも惜しいな。低くね。3低くない。開けず成功した。ああ、よかった。成功で1点、失敗で 1D、4点の減少です。成功で1。1。成功で1、失敗で 1D、4。はい、じゃあ、振ります。1D、4。はい。えい。わあ、結構持ってかれたな。うわぁみんな3。みんな3。結構持ってかれるな。はい、低っ、コウジ。コウジ大丈夫か。俺より低いやん。発狂しちゃうよ。まあ一般人レベルですよ。ああ。はい。で、まあ虹の谷っていうのは、エベレストに実際あるところでして、遺体ってこう、なんだろう、山の高いところだったら腐らないんですよ。バクテリアとかが生息できないんで。腐らずにそのまま、ミイラ化して残るんですけど、崖下に落ちて腐らずにミイラ化した登山家たちが、こう、積み上がっていくのが、こう、ウェア、色とりどりのウェア。ああ、ウェアかやっぱそうだな。そう。それが虹色に見えるってことから、虹の谷と呼ばれてます。なるほど。で、実際そこの虹の谷とか、腐らずにミイラ化した遺体とかをエベレストだと、包丁の目印に使ってたりします。うわぁ、あの遺体があそこにあるから、ここはこの辺だな、みたいな。ああ。しかも、やばいです。覚えてってるわけだ。はい。ということで、あなたたちは全員目を覚まします。おはよう。ゲーミングの闇深。おはようございます。おはよう。目を覚ますと全員油汗をかいた症状です。油汗をかいてひどい症状をしてますね。嫌な夢を見た、私もひどい夢を見たわ。何だったんだあれは。なんか寝覚め悪。待ってくれ、全員が悪夢を見たのか。僕が見たのは、山に第一登山隊が食われて虹の谷の一部になって、虹の谷に僕がいる、そんな夢だった。俺も。K2 さんもですか？みんなそうなんだ。同じ目を。なんですって？これはもしかしたら高山病の症状の一種による集団幻覚のようなものが発生しているのかもしれないわ。で、アルさんは口を開きますね。これも高山病なんだ。これは高山病なのか。じゃないんだろ。コウジ君と君で頭抱えてガタガタしてます。コウジさん、大丈夫ですか？コウジ？大丈夫に決まってんだろ。俺様誰だと思ってる。大丈夫、タコ戦まだ余ってるけど食べる。いらんわ。余計気分悪くなるわ。しょぼん。なんか安心させてあげたいけどな。なんかします？山岡くんみたいに頭撫でとけいいとかじゃないしな。撫でてもよくならねえわ。
大丈夫だよ、大丈夫だよって背中さすってあげます。ああ、当たり前だろ。俺は一流の登山家だぜ。そんな夢見が悪かったぐらいで、そんなことになるわけねえだろ、みたいなこと言ってるんですけど。うん、まあ、しばらく慣れてると、ちょっとずつは落ち着いて、震えは止まっていきますかね。ああ、よかった。ああ、よかった、よかった。ああ、嫌な夢見た。こんな時は寝直すに限るぜ。って言って、こう、コーチは再び布団に潜っていきます。すごいな、この人。次は俺が、山のてっぺん踏んでる夢見るから、それで長期死だ。お前なら登れるぜ。ポジティブだ。なんかね、気持ちこんな顔してます。変容変容じゃん。ちょっと泣きそうじゃん。寝れば忘れる。寝ればって言ってます。眠れたいやつ。ああ、まあ、そうだな、コージ君じゃないが。まあ、体を休めるに越したことはない。眠れないかもしれないが、体は横にしておこうか、と結も言いますね。そうですね。体が資本ですからね。寝るけ。寝ましょう。寝るか。では、あなたたちは、就寝して、朝、起きます。おはよう。おはようございます。おはようございます。寝れた、寝れた。では、翌日になります。さて、これ一つ説明しなければいけないことがあります。はい。ここから先、道中雪がありません。漆黒の大地が広がっています。うんうん。アクシデントチャート表が、漆黒のアクシデントチャート表に切り替わります。うわー、なにー。ほー。ごつそう。どうだ、ここから先は雪がない。雪崩リスクは考えなくても良くなりそうだが。イケツはもう言ってますね。それ以外が激しいんだろうな。落石とかはあるかもしれない。気をつけて進もう。怪我しやすそうだ。といったところで、では天候決めましょうか。はい。よし。天候決定じゃおら。オッケー。天候はこれだ。ナイス。強すぎんだよ。再生無風。やったぜ。再生無風。最高だぜ。今回のサタン隊は本当に天気に恵まれているな。やっぱり晴れのお味噌がいるからだな。晴れのお味噌すげえわ。どやー。やっぱのお味噌ちげえ。どやあ、いや、別にお前のおかげで晴れたわけじゃねえだろ。いや、俺のおかげだよ。そうなのか？俺のおかげだ。じゃあ、コージお前なんかしゃんかよ。いや、天候を変える力は人間にはねえよ。急にマジで言うてやん。さて、まあ天気もいいし、ストレート進もうか。そうですね。うん、そうですね。はい。ってことで、じゃあナビゲートロールしていきましょう。はーい。はい。えい。なんでーおー高いな、出目が。なんか姫ちゃん、出目高いよね。高いな高山病にはかからないくせに。では、漆黒のアクシデントチャート表 1D10。はい。怖ぁ。ごめんな、みんな。どうなるんだ。7。7。7ね。ラッキーセブン。7ね。ラッキーセブンですね。お、いいアクシデント。BGM? ちょっと。BGM 配線。はい、おっと。あー。マジか。登山道に薄くもやがかかっている。ふとあなたたちの前方に人の姿をした巨大な影が頭に幾重もの虹の輪をまとった姿で現れた。いにしえの登山家たちは、その姿を妖怪やら仏、神を見た、みたいな話でも言ってたが、しかし科学がオカルトを駆逐した現代、時代を生きる君たちは知っています。これは太陽光が霧によって散乱されて起きる自然現象です。ブロッケン現象。あまたの山を登ってきたあなたたちには見慣れた光景です。では、全員、アイディアロールを。おぉ。ね、おぉ。アイディア。気づいてはダメなのでは。いきます。よし、はい、よし。じゃあ、くらえ。なんじゃ、1足り。1足りなーい。1多いか。はい、では、ですね。姫ちゃんとメラ君は気がつきます。君たちの前にブロッケンの影が現れたのであれば、太陽は君たちの後ろになければおかしい。だが、今太陽はどこにある？そんな疑問が頭をよぎったとき、
影だけの存在であるブロッケンが、口を大きく歪ませて笑い、そして消えた。3チェック。ほら、やっぱり気づいちゃダメだったんだよ。気づいた2人は3チェック。なるほど。あ !100 ファン。まあ、3チェックにファンブルないんで。よかった。よかった、よかった。危な。とりゃ心配してる。はい。失敗で 1D3 点の減少。はい。なるほど、こういうことが起きるんだ。失敗した方がいいことがあるんだ。よかった、よかった。振ります。はい。あ、3! 、はい、やばい、なんか、巻き込んで、自分が一番少ないダメージなんだ。多いな、それ。じゃあ、そうですね、コージーがですね、後ろのおとなしに声をかけます。おい、おとなし、今あのブロッケン笑わなかったか？笑ったよな。言うてん、あれはブロッケン現象っちゅうもんなんじゃ。いや、知ってるか、ブロッケンが笑ったから、え、笑ったよな。やっぱコージ、君タコセン食べな。タコセンからタコ摂取せんな。ちょっとなんか変なもん見えてんちゃう？大丈夫大丈夫。このタコセンの差なのか、これは。そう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 、タコセンこういう効果あんだよ。これはでも一流のな関西人はこれ食べてるから、徐々に体勢がついていって。マジか。えら、お前も確か関西人だったんだ。そうなのか。まだ食べたりんかったか。ああ、オッケーオッケー。これ帰ったら後で大量注文しとくわ。食べよう、一緒に。あ、そうやな。なんか、みんなのおかげでちょっと場が和んだ。よかった。え、どこが今怪しい宗教に勧誘されてる最中の気分なんだが。タコ宣教に入らない。タコ宣を食べるのです。まあ、確かに目開けて食えるビジュアルではないが、そういう問題じゃねえだろう。心の内なるタコ宣を解き放つのです。なんだ、内なるタコ宣って。美味しそう。まあ、じゃあとりあえず先に進みましょう。次私の番だから、うん、お願いね。ごめんね。はい、じゃあ振ります。はい、成功。あー、よかった。あ、サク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 っと進みます。うん、まあこんなものかしら。はい、じゃあ次メラ君お願いね。じゃあこの順調の波に乗るぜ。イエーイ。では、クリティカルしたので、今日中に誰かが失敗した場合、その失敗を成功にできます。コージーだろ。かっこいい。コージーだろ。よかった、よかった。やるじゃねえかよ、専属、俺の専属カメラマン。じゃあ次は俺だな。いつから専属になったんだ。いや、昨日からだが。昨日俺の写真めっちゃうまく撮ってただろ。確かに。そしたら私たちの写真撮ってもらえなくなっちゃうな。ああ、知らないから、その時は貸し出してやるよ。あ、よかった。ありがとう、コージさん。金はたんまりもらうぜ。ああ。まあ、仕事に見合った分は払ってやるさ。とりあえずは、俺のナビゲートに酔いしれな。はい、失敗。おいおい、コージ、こっちやって。プークスクス、プークスクス。あ、そうそう、自分語りに夢中になっちまった。ほら、あっちの方がいい写真撮れるぞ。確かにな。まあ、写真家の専門家の言うことは聞くべきだ。俺は山の専門家だが、お前は写真の専門家だからな。山の専門家。出て、じゃあルートが修正されました。ああ、よかった。よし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 。すごいリカバリーしてくれるじゃん。はい、じゃあ工事は成功扱いになります。はい。よし。じゃあ、ミラ君がやってくれた正しい道を、俺も正しい道を引き開く。繋いでくれ。ナイス。いいねー。強くないこの途端体。では、おとなしも、正しい道をスパスパって引けますね。うん、よかったよかった。協力し合ってるわ。うん。ファンブル出さなくてよかった、本当に。うん、あ、じゃあ、そろそろ変わろうか。お願いします。ケンツーさん。あ、任せてくれたまえ。で、こう。イケメン。強いなぁ。この途端体強くない？全然アクション動きなくない、では、あなたたちは、無事。7000m に到達します。イエーイ。食料が1個減って、体力は全開強。今んとこなんか無能さんより、いや無能さんじゃない、ジョーさんより姫ちゃんの方がなんかドジっ子なんだけど。そうね、結構ナビゲートでドジしてる。大好きだね。はい、では 7000m に到達します。
ここから先は雪がないので、近場の岩にテントの紐をくくりつける感じになりますね。うんうんうん、雪があった時はそこにアンカー打ち込んで、そこからテント張ってたんですけど。なんで、こう、いい感じに風よけというか、岩がある場所を選んでテントを張ることになります。うん。うん。さて、ここまでは順調に来れたな。いや、順調ですね。順調すぎて。まさか1週間で7000メートルまで登れるとは僕も思ってなかったよ。この仲間が、この7000メートルまで導いてくれたんですね。ああ、そうだな。僕たちの最高の登山家のパーティーだ。それもこれも、コージのおかげなのかもな。お、わかってんじゃねえか、メラ。だろ？うん、さすがだな。もう帰ったらもう、俺の専属として、もう専属のトップにしてやれよ。じゃあ、頼もうかな。おお、任せとけ任せとけ、俺様の勇姿を常に一番近くで撮影する権利をお前にやろう。懐に入り込むのがうまいんだな、山岡君。あ、本当にね、まあカメラマンというか、まあ記者としては確かに才能があるのかもね。そうだね。うん、朝はこう、じゃあ日本茶とか入れてくれますね。前コーヒーだったんで。あ、いいな。グリーンティーを入れてくれます。温まるやつです。女子力。いやいや、これインスタントにお湯入れただけだから、そんな大したものじゃないわよ。私、お湯入れるだけで火傷しちゃうからな。それはちょっと不器用が極まってないかしら。あなた、このパーティーだと一番手先が器用そうなんだけれど。確かに。確かに。16あるから、ミックスが。器用貧乏なのかもしれないね。そう、あの、器用にはこなすんだけど、あの、普通に、ボケっとしててヘマしちゃうんだよね。なるほどね。まあオンオフが結構激しいタイプなのかしら。そうかもしれない。こういうタイプって集中したらすごい集中力を発揮するって聞いたわよ。あずさちゃん褒め上手。そんなことはないと思うけれど、そういう姫ちゃんこそ私のことすごく褒めてくれるじゃない。もうね、可愛いものの味方なの。可愛いとかそういうこと言ってるんじゃなくてね。なんか会話が成立しなさそうな会話ずっと多分続けてそうです。オチがないな。うん。ははで終わってるもんだよ。そう、ふわふわふわって。カメラが天井向くやつ。さて、まあ、といってもまだまだここから先も長い。残り4000メートルもある、うん。早めに体を休めるに越したことはないだろう。そうですね。寝る子は育つ。おやすみ。いっぱい育って、おやすみなさい。あ、寝る前に K2 さんにちょっと、第一登山隊について何か知らないか聞いてみてもいいですか？どんなことを知りたい？ああ、そうですね。そうだな。第一登山隊は8000メートルぐらいで消息が途絶えたって聞いたな。そこら辺での通信が最後だったらしい。8000メートル級か。8000メートルまでは通信が来たらしいが、それよりも上に登ったのかどうかまではわからないということだ。そこで音信不通になってしまった。なるほど、なるほど。つまり8000メートルまではみんな行ってたのか。そうだな。少なくとも8000メートルまでは全員登っているようだ。8000メートル以降が問題か。ってことになりそうだな。K2 さんありがとう。あ、いやいや、これまで何も手がかりがなかったからかなり不安になってたんだけれども。そっか、うん、まあ手がかりとまでは言えるかわからないが、でも僕たちもおそらくは第一登山隊と同じルートを通っている。このまま進めば何かしら痕跡は見つかる可能性はあるだろう。そうだな、そう思いながら寝ます。はい。いや伸びたから。すごいな、はい、じゃあこう、メラをつついて、コージが、おい、あいつでいびきうるさくねえか。お前も大概だよ。相当うるさいぞ、コージも。そんなことねえだろ、俺様だぞ。いびきも上品に決まって、うるせえな、ほんとに。鼻つまんでやろうぜ、鼻。鼻どこにあるの？あ、
大丈夫か、無呼吸になってるぞ。怖いな、ちょっと怖いな。ちゃんと軌道確保してあげよう。はい。では、そんな感じの漫談をしつつ、あなたたちは就寝することでしょう。はい。では、全員聞き耳を。聞き耳。お夜中、テントの中、全員が寝静まった深夜ですね。聞き耳、振ります。はい。おぉ。お。はい。あ、ぐっすり寝てるわ。では、メラ以外の二人、姫とおとなしは気がつきますね。コージがテントを抜け出そうとしています。うん。ん？コージ？おい、どうした？どこ行くの？トイレだよ、トイレ。クソだ。クソ。つまり、それは、うんちということか。それ以外に何があるんだ？仕方ないな。じゃあ、連れうんと行くか。そんな単語聞いたこともねえぞ。そっか、連れ運は私は一緒に行けないから、ジョーさんよろしくね。ああ。何をよろしく頼んでんだお前ら。意味がわかんねえか。でも、コージ、お前トイレ行くんだろ？一緒についてってやるよ。ああ、まあ、ついてきたけど好きにすればいいんじゃないか？じゃあ一緒に行ってやろうかな。はい。ではコージーと、おとなしは一緒に外に出ます。まあ、ヘッドライトで、あたりを照らしまして、まあ、まあ、どっかいい感じに風よけできるとか、ヤマハドの近くでクソしようぜ。まあ、あんまテントの近くでもあれだしな。確かにな。いい、ノグソポイントないかな、うん。そうそうそう。いいクソポイントあればいいんだがって言いながら二人で歩いてますと、ちょっと歩いたところにですね、大きな空洞を見つけます。うろですね。おいおい、あれ見てみろよ。ちょうど風よけにいい場所があると。特等席のトイレだぜ、特等席。確かに、まあ、風は避けられそうだな。うん。あご行こうぜ。え？あそこ行くのか？足りねえだろ。風よけできない場所とできる場所だったら、できる場所でクソした方が気持ちいいだろ。いや、でも自然の開放感っていうのを味わうのもアルピニストの醍醐味だぜ。じゃあお前はそこですりゃいいだろ。俺はあっち行ってくるぞ。おい、ちょっと待て、コージ。いや、俺はあれだからよ。金持ちのボンボンだからよ。やっぱ、周り壁で囲まれてねえと、心配な、不安なんだよ。お前ら野生地とは違うからよ。わかった。じゃあ、ちょっとついていってやるよ。はい。では、コージーと、あなたは、ウロに向かいます。ウロの中は、鍾乳洞のような様相でした。内部の壁は、うねうねとひだ状になっており、鍾乳石が随所に見られます。比較的暖かく、そしてじっとりとした湿気を感じる。うん。これなんか、あれだな、壁に開いた穴かと思ってたら、結構奥まで続いてるぞ。そうだな、結構奥の方まで。せっかくだ。ちょっと探検してみねえか。世紀の大発見があるかもしれねえぜ。え？バカはやめろ。こういう時とかは、ちょっとみんなを起こしてからにしようぜ。探検もいいが、やっぱり安全も第一だ。何言ってんだ。俺ら二人で行けば、俺ら二人が世紀の発見の第一発見者になれるんだぜ。どうだろうな。もしかしたら、この先に、有田の、俺の親友の手がかりもあるかもしんねえしな。まあ少しだけだぞ。ああ、そうだそうだ。一緒に行こうぜ。まあ一人だとさすがに危ねえかもしんねえしな。うん。で、じゃあコージーと二人でウロの奥へと進んでいきます。少し進みますと、洞窟の先から、出口が見えます。出口は谷になっていて、行き止まりですね。まあそこで切り立った崖になっているみたいな感じです。なんだよ、意外と浅かったな。そうだな。うん。まあ、コージが近づいて、崖の下を見下ろすと、うん。おい、見てみろよ。なんだあや。言います。見てみます？見ます。はい。あなたが下を見下ろす。ヘッドライトで照らすと、そこには、先日夢に見たばかりの光景が広がっていました。虹の谷。大地で狂気山脈登山隊の遺体たちです。目星で判定をしてください。
エボシロール。ロール。成功。はい。ではですね、8000メートル級の山を登ったことがある人間なら当然知っている。鉱山での、高い山での死体は腐らず、素人なりミイラ化すること。しかし、なんだあの死体は。体の部位がバラバラで、皮膚や肉はドロドロに溶け、白骨がむき出しになっているではないか。こんな山で、一体どんな死に方をしたらあんなおぞましい死体となり果てるのか。サンチェックが入ります。余計なもの見せやがって。マジ。ほらー成功では、現象なし。よしやったぜ。では、あなたたちは、あなたはそれを見て、わーって思うでしょう。うわー。これ、どういうことだ白骨、その時、隣で悲鳴が上がります。なんだあれは、なんだ、なんだあれは、なんだって言って、コージーは、元来た道をすごい勢いで走って戻っていきます。体をあちこちにぶつけながら、明らかに正気の様子ではありません。おい、コージー。勝手に引く取りで行くんじゃない。どうした？あ、なんだあれは、なんだあれは、人の死に方じゃない。なんだあれは、落ち着け、ここいう時こそ、冷静になるんだ、コージー。止めようとします？その場で声だけかけるのか、追いかけて止めようとするか。その場で声をかけて止めようとします。じゃなくてやっぱ追いかけて止めようとします。わかりました。では発狂して走り去るコージーにまず追いつけるかどうか、デックスでの対抗ロールが発生します。はい。コージーのデックスは12、あなたのデックスは11なので、CCB45 で判定して、成功するとまず追いつけます。成功しないとそもそも追いつけません。じゃあ CCB45 で振ります。はい、対抗ロール。はい。あー、失敗。ではですね、おとなしさんはコージに追いつけない。コージはそのままウロから飛び出していく。といったところで一旦シーンを切ります。ほう。テントに残った姫さん。はい。あなたは二人がなかなか帰ってこないなってことに気がつきます。うん。起き出して探しに行ってもいいし、無視して寝てもいいです。いや、起き出して探します。はい、一人で行きます？いや、なんかあるかもしれないから、一応、起こせる人を起こそうかなと。まあ、メラは隣でいびき書いて寝てます。ああ。あずさちゃんとかは？ああ、まあ、起こしてもいいけど、全員起こしてると時間がかかるかもしれない。そっか。じゃあ、メラ君を起こします。はい。じゃあ、ロールプレイをどうぞ。二人とも遅いな。なんか、連れ運にしては長すぎるような。なんかあったのかもしれない。連運の平均時間ってなんだ。なんか、踏ん張りすぎて、こう、なんか切れ字とか起きてるかもしれない。ちょっと、応急手当セットとか持って、ちょっと一緒に行ってくれる人。メラ君！メラ君起きて！もう食べられないよ。いや、違うって、うんこは食べられないから。メラ君！誰がチビだ？チビとは言ってないよ。どうしたんだ？それがね、コージーさんとジョーさんが連れ運に行ったんだけど、なかなか帰ってこなくて。なんだって？連れ運！何回も言わせないで乙女に。ああ、釣れん、うん、なんで理解できるんだ。その二人がなかなか戻ってこないから何かあったのかもしれないと思って。でも一人で行くのもあれだから一緒に来てくれない？あ、いいよ。そう、あと先に見てもらって、見ちゃダメなものだったら私ちゃんと目つぶるから。いや、子供扱いするな。行くぞ。そうだね。ではですね、二人がどこに行ったのか、
追跡の技能で判定して成功したらわかるでしょう。追跡。追跡。追跡。いきます。はい。マジか。うわ、はい。ではあなたたちは、まあ特に手がかりもなく周囲を探していますと、うん、では聞き耳どうぞ。はい。聞き耳。頼む。あ、よかった。うん。メラーはわかんねえ。マジで何にもわかんねえ。あ、でも多分ね、全然違う方からなんかこう、なんかうめき声みたいな音が聞こえてビビり散らしてます。まあ多分風の音です。別の方じゃないか。姫はわかるんですけど、はい、なんか遠くからうわーっていうなんかドップラー音みたいなのがちょっと聞こえました。あ、違うよメラ君、あっちの方からコージーさんみたいな叫び声が聞こえるよ。わかったな。本当か？なんかあっちからも聞こえた気が。でもなんかはっきりうわーって感じのちょっとなんか気弱そうなへにょへにょそうな声だったから。ジョーさんではないと思うから。どう？コージ、コージだな、じゃあ。うん、多分そうだと思う。ここちょっとバカに叩いてるな。行ってみるか。はい。行ってみよう。では、あなたたちがそっちの声の方を見てますと、洞窟の入り口から、見るからに、狂乱してるコージが飛び出してくるのが見えます。まあ、彼を止めようとするならば、デックス対抗に成功する必要があるんですが、はい。メラ君をファンブルしたし、マイナス 20% ぐらいかけましょうか。ひめちゃんは4点勝ってるので、プラス 20%、70% で成功したら成功です。はい。で、メラ君は、同値からマイナス20して 30% ですね。はい。で、二人とも判定してもらって、成功したら追いつけます。とりあえず追いつくことはできる。70。はい。ええー、マジか。これは、まずいぞ。まずいぞ。はい。では、はい。ではですね。はぁ、あ、はぁ、あ、はぁ、あ、はい。では、ではですね。洞窟から飛び出して、後を追って飛び出してきた音なし。そして、洞窟から飛び出してきた工事へと駆け寄っていた、姫と、山岡の前で、工事の姿がふっと消えます。コージーさん？コージー。直後に、ちょっと待ってね、BGM を不穏なのに変える。ふっと消え、直後に、ドシャッという重いものが高いところから落ちたような音がします。どうしますか？コージーの、あとを、うん、足元を気をつけながら探してみたいです。はい。私もついていきます。慎重に進みます。工事の姿が消えたあたりは、切り立った崖になっていまして、10メートルほど下に工事が倒れているのが見えます。ダメージ後、工事はダメージを負います。ダメージは 4D6 です。うわぁ。あ、13。あ、生きてる生きてる生きてる。おぉ、よかったよかった。では、画面じゃない、崖の下にいるコージはかすかに身白ぎをしているようですが、意識はなさそうなことがわかります。助けに、行かないと。助けに行きます。そう。はい、助けるしかないか。うん。崖の上から、懸垂加工を使用すれば降りることができます。一旦ロープとかの装備を取りにキャンプに戻って、急いで装備を整えて戻ってきて崖下に降りることでしょう。コージーはですね、そこでもう完全に意識を失っていて、結構ひどい重傷。骨とかは折れてないですが、打撲がひどいダメージが。ってことがわかりますね。意外と骨は、丈夫なんやな。大丈夫、息はあるようだ。なんとか。よかった。応急手当てを試みるってことできますよ。あ。したい。応急手当て、誰が一番高い？59。70あるけど。それか、キャンプ地に戻って、
そうね、穂高さん。穂高さんに見てもらうっていう手も。うん。とりあえず、直ちに生命に危険がある状態ではないってことはわかります。じゃあ、一旦じゃあ、あずさちゃんに。そうだね。お願いしようか。うん。では、三人で協力して工事を崖の上に引き上げるって感じですかね。はい。はい。はい。では、引き上げて、キャンプへと戻ってきます。あなたたちが、まあ、ドタバタと、こう、登山道具、ロープとか、ひっつかんで戻ってた時の、うるさかったと思うんで、ケツ、アズサはもう、目が覚めてますね。で、聞いてきますね。おい、どうした？何があったんだ？コージが、ホダカさん、コージを治療してください。これは、崖から落ちたんです、コージさん。これは結構ひどい怪我ね。いいわ。そこに寝かせて、今、手当てをするから。応急手当て振りまーす。はい、成功。よかった。よかった。登山装備 A なんで 2D3 点回復、4点回復。で、コージは意識を取り戻します。ここはどこだ？俺は生きてるのか？コージさん、落ち着いて。なんだ、あれは。おい、おとなし、お前も見たよな。あんなの登山家の死に様じゃねえ。一体何があったんだ？何があったらあんなことになるんだ？ここは本当に山なのか？安心しろ。いや、ここは山だ、コージ。何があったの？まあ、コージに聞くのはあれだから、おとなしく。とりあえず背中さすっときます。実はな。やだ、俺はやだ、死にたくない、死にたくない。みたいなことをコージは頭抱えてガタガタしながら言ってますね。実はな、コージと、まあ、コージが崖というか、洞窟、尾根だな。尾根じゃない、ウロだ。ウロを見つけてな、そこに入って、ちょっと嫌なものを見ちまったんだ。多分、コージはそれを見て、びっくりして飛び出てしまったんだと思う。嫌なもの？実はな。ちょっと待ってくれないか。どうした？一旦コージのいないところで話さないか。そうだね。そうだな。ああ、そうね。じゃあ、コージは私が見ているから。ああ。アズサさんには後で話そう。うん。そうだな。その話は僕も多分聞いた方がいいだろう。と言ってたらケビンはこっちに行きますね。じゃあ、テント街に。うん。いやー、実はな、すごく信じられない光景なんだが、そのウロに入った時に、俺は見ちまったんだ。俺もコージもおそらく同じものを見たんだと思う。みんなが、夢で見てた、登山隊、第一登山隊の、みんなが、まとめて、死体になってるところ、死体になってた場面があると思うんだが、あの夢とほぼ似たような現場を見ちまったんだ。虹の谷があったってこと？そうだ。ただな、一つ、いや、かなり気がかりなことがあって、そこにいた死体たちだ。まあ、仏さんたちなんだけれども、ミイラ化せず、骨になってたんだ。骨に？そう。本来は骨にならずミイラ化するはずなんだが、骨で見つかったんだ。それって、確かにおかしい現場だよね。ああ。それでコージさんはあんなに取り乱しちゃったのか。そうだと、俺は思う。ただ、ウロの中はちょっと、あったかかったんだよ。あったかかった。湿気もあって、そう、外よりも、だいぶと、あったかかったから、もしかしたらウロの中に、微生物とか、そういう、何か生き物がいたのかもしれない。そいつらがバクテリアか何かかはわからないが、そいつらが肉を分解して骨になったって感じなんじゃないかなっていうふうに、俺は思う。
でもそうじゃなきゃ白骨化はしないよな。ああ。7000メートル地点で、か。何かあるんだろうな。K2 さんはどう思います？なんとも言えないが、本当にそんな死に様をしてるとはやはり思えない。聞いた話だとまるで、そうだな、大型の肉食動物に食われた後のようにも思えるが。肉食動物。まあ何のせい、現場を確認してみないことには何とも言えないといった感じだな。そういえば、第一登山隊のメンバーは全員いたのか。ああ。そう聞かれると思い出してみると、ちょっと足りないような気がします。あ、そこまで詳しくはまだ時間取って見てなかったんでわかんないんですけど、うん、全員分というよりパッと見なんですけど、全員分にしちゃなんか足りない、ちょっと少ないような気がします。全員分、第一登山隊、にしては、俺もパッと見だからちゃんとは言えないんだが、なんか少ないような気がするんだよな、ケツさん。であれば、もう一度そこに行ってみて、数え直してみた方がいいかもしれんな。そうだな。確かめる必要はありそうやな。ああ。では、誰が行く？俺が行く。うん、そうだな。案内役にしても、おとなしくんには言ってほしい。俺と、何かあった時のためにもう一人。じゃあ、俺が、ついていくわ。そうだね。私は、あずさちゃんとコージーさんと一緒に待ってようかな。そうだな。僕もこの情報をあずさくんにも共有しておきたいから。この間、コージーくんを見ててもらってもいいかい？わかりました。うん。といった感じで、では、そうですね、登山隊は再び二手に分かれて、まあ、登山道の方から行きますか。登山道じゃない、洞窟の方から行きますか。はい。では、再び、おとなしと山岡メラは、遺体のあった場所まで戻ってきます。あ、洞窟に行く最中なんですけれども、あります道に、洞窟に行く最中なんですけれども、もし、なんか、また誰かがすぐに来れるように目印をつけながら、歩いていきたいんですけれども。そうですね。まあ、なんか洞窟の入り口のところに布とか引っ掛けておいて、目立つようにするみたいなやつはありますね。あ、じゃあ、黄色とか、そこら辺の目立つ色の布を入り口の旗みたいな感じで。まあ、後から見つけやすいっていうのはありますね。あ、じゃあ、そんな感じで布を巻いて見つけやすくしておきます。はい、了解。では、二人は、再び。まあ、おとなしさんにしては再び。メラさんは初めて、この現場に来ますね。なんやこれは。はい。ということで、3チェックが入ります。はい。まあ、事前に知っていたので、減少量はちょっと減ります。よいしょ。うん。おお、じゃあ成功では減少しない。一、うん、つ、二つ、三つ、四つ、五つ。五人か。二つ足りないですね。まず二つ遺体が足りないというのと、あなたの友人の遺体がないということには気がつきます。目を凝らしてみたが、なんで、実際はもう出ますね。十何人ぐらい。目を凝らしてみたが、有田の姿が見えねえな。おっちゃんの指令おらんのか？ああ。もう一度目星を振ってもいいです。あ、じゃあちょっと、もう一度目星振ります。詳しく見てみる。じー、目星成功。おっちゃん。成功した？あ、成功です。了解。とりあえず成功したら分かる情報として、まあ、先ほど言ったように、こう、なんだろう、肉が結構そぎ落ちて白骨とか出てたり溶けたりたりする異様な死体なんですが、ウェアだとか、サック、
リュックとか、そこら辺が溶けてないことに気がつきます。人の皮や肉とかはドロドロに溶けてるのに、服とかが全然溶けてない。肉と皮は溶けて、ウェアは溶けてない。どういうことや？人の肉と皮だけを溶かしてるってことか？そういうことになるよな。ああ、ウェアは着たまんまなんだから。一緒に亡くなってもおかしくはないってことか。うん、そうだよな。まるでなんか、あれだな、食べ物みたいな。食われたってことか。そうだな、夢の中でも食われてたみたいな感じだったしな、山に。この山自体が、そういう山なのかも。試練ってことか？断定はできねえが、もう、断定はできねえし、うん。とんでもねえ空想的な話だけれども、これを見る限りはそんな気がする。生物がいそうにも見えへんからな。ああ。まあでもさすがにそんな突拍子もない話はないか。うん。考えすぎかもな。うん。ちょっとまあじゃあみんなに、うん、報告しようか。そうだな。あずささんだったら何かわかるかもしれないし、こういうこととかな。うん、現象ちょっと聞いてみよっか。うん。よし。あなたたちはウロを後にしてキャンプへと戻ってきますね。テクテク。テクテク。戻ってきました。お帰りなさい。どうだった？ああ。今、コージーは大丈夫か？大丈夫か大丈夫じゃないから言えば大丈夫ではないけど。まあ、そうか。さっきよりは少し落ち着いてるとは思うけど、うん、まだ、怖そうかな。うん。わかった。どうするかな。うん。姫ちゃん、ちょっと、コージーを見ててくれないか。うん。K2 さんと、あと、あずささんとで話してみたいことがあるんだ。わかった。後で私にも共有してもらえれば嬉しいな。あ、わかった。じゃあ、俺も、コージー見とくわ。あ、そうか。わかった。うん。伝達は、任したで、おっちゃん。あ。任せろ、はい。じゃあ、外からやりますか。K2 とあずさは、じゃあ呼ばれて出てきますね。どうだった？調査の結果は。いや、実はな、信じられないことがあったんだけれども。うん、まず、あの、地帯たちなんだから、が、第一調査隊のもので、おそらくは間違いなかった。そうか。ただな、仏さんが二人足りねえんだ。なんだって別の場所にいるってこと、ということか。少なくともあの場所にはいなかったからそういうことになるのかもしれない。でも、待って、見たと言っても、ウェアとかが全部溶けてたらわからないんじゃない？いや、それがな、ウェアが溶けてなかったんだよ。ウェアが溶けていない？だが、遺体は溶けてるんだろ？そうなんだ。すごく不思議な現象なんだが、どうにもこうにも奇妙なんだが、仏さんは肉と皮は溶けていて、ウェアは溶けてないっていう、奇妙な現象が起きてたんだよ。そう。ね、医学的に見たら、そんな現象はありえないわね。まるで、何か悪いもん食っちまった時に、肉とかそういう風なんは、なんか、溶けるもんは溶けるけれども、溶けねえもんは、そんな、そのまま外に出るっていうことを、確か、あったと思うんだ。トウモロコシとか。そうね。あ、まあ、科学的な薬品で溶けたりしたんだったらわかるけれど、そんなわけもないだし、ないでしょうし。いや、そうな。まあ、その時にメラに言ったんは、
冗談交じりなんだけどな、まるで山が生きてるみたいな、そんな感じの印象を受けたっていう。そんな、まさか。いや、そんなことは、まさか。K2 さん、何か気になることとかないかい？いや、さっぱりわからないな。そうか。小高さんも医学的見地から以外でもいいんだ。何か気になることとかはあったりするかい？そうね。登山家たちが確か第一登山隊は8000メートルで行方が知れずになったと聞いたけど、ここは7000メートル。そこがちょっと気にかかってはいるけれど。確かに。K2 さん、7000メートルの時って生存者はどれぐらいいたんだ？いや、8000メートルまでは全員いたはずだぞ。8000メートルまでは全員いた。何か8000メートルで不測の事態が起きて降りてきたのかしらね。わからないけれど。ああ、そうだな。それか、落っこちてきたとかかな。可能性はあるわ。ああ、なるほど。まあ、とりあえず調査報告はこんな感じだ。ああ、わかった。そうだな。コージー君も、今は取り乱してて話ができそうでもない。とりあえず、一晩休んで、また明日、どうするか考えようじゃないか。ああ、そうしよう。みんなの目的は、登頂することだもんな。そうだな。山頂を全員で踏めたらよかったな。踏めたらいいな。みたいな感じですかね。あとやりたいことある人とかいますか？とりあえず、テントは、テントがもう一応やりますか。ちょっとやりますか。じゃあ、コージーがですね、帰ってきたメラに、声をかけますね。なあ、お前も見たんだろ。あんなの登山家の死に方じゃねえよ。あんなの山での死に方じゃねえよ。なあ、そうだろメラ。確かにな。俺たちが知ってる山での死に方ではないことは確かやな。ああ、滑落したらとか、雪崩に飲まれたとか、こんなもんじゃなかった。ここには俺たちの2階の及ばない何かがあるに違いないんだ。なあ、ここは山なのか？本当に山なのか？あれを見てしまった以上は、ここがほんまに山なんかどうかはわからん。でも、俺たちにはそれを確かめるっていう目的があるんじゃないか。コージ。そのために俺たちまで死んだら何の意味もないだろう。だから生きて帰るんだよ。そうだな。帰ろう今すぐに。こんなとこにはもういられない。コージさん、とりあえず一旦落ち着いて。今この夜の状態じゃ帰るにも帰れないでしょ。ああ、そうだ。落ち着けんだ。落ち着け、俺。落ち着け。お前なら落ち着ける。お前はコージーオスコーだろ。当たり前だろ。俺はコージーだ。コージーオスコーだ。って感じですかね。多分落ち着けって言いながら多分丸まってるね。ずっとさすっときます。はい、で、ちょっと外のメンバーたちが帰ってきますかね。今日はとりあえず休もう。これからのことは明日の朝、また考えようじゃないか。そうだな。今日は休もう。ああ、いろいろとありすぎた。といって、では、この日はこれで更けていきます。翌朝になります。さて、どうしますか？登りましょう。工事の様子は一応どうですか？震えは収まってますね。一日様子見て、もうちょっと回復するのを待ちたい感じはある。いや、そんな必要はない。俺はもう登らない。登らない？
俺はアルピニストだ。山だったらどんだけでも登ってやる。だけど、ここは山じゃねえ。もっと違う、異質な何かだ。俺にはわかんだよ。こんなとこ、登れるわけがない。登るわけがない。な、おとなしも、メラも、あれ、見ただろ。これ、山じゃねえだろ。こんなとこ、登るなって、頭がどうかしてやがる。俺は登らない。俺は登らないぞ。じゃあ、と言ってますね。一人って降りるってことですか、それ。ああ。そうだ。ま、体の調子が落ち着いたら、一人ででも降りる。もうルートは構築できてるんだ。降りるぐらい俺一人だってできる。登るのに比べれば100倍マシだ。でも、危険じゃ。登る方がよっぽどおかしい。こっちの方がよほど危険だ。なあ、お前たちも一緒に降りないか。ここは山なんかじゃない。山なんかじゃないんだ。と言ってますね。私はまだ状況がつかめてないってことなんですよね、きっとこれ。ですかね。うん。だから、何を見たのかとかはわからないけど、そんなに取り乱すようなものだったんだね。聞いてないのか。うん。死体だよ。第一次登山隊の死体。それも尋常な方向じゃねえ。あんな死に方はごめんだ。確かに、ここは、山じゃないかもしれん。でも山じゃないって、知るまでは、ここまで登ってきたの。それに、ここが山じゃなかったとしたら、それを伝える奴らは、今、俺たちしかおらん。だから、俺は、この山が本当に山なのかどうか、知る必要があると思う。だから、俺は登ろうと思う。じゃあ、それを聞くと、コージは目を見開いて、ボソッと一言言います。ぶるってやがるぜ。ここは、狂気山脈やろ。ここに登るって決めた時点から、狂ってるさ。そうだな。登山家ってのは全員そんなもん、そういう奴らだよな。あ、どいつもこいつも頭のネジが飛んでやがる。もう勘弁、もううんざりだ。ってコージは言ってますね。なんで死体を見たからって私たちが死ぬって思うの？私たちが生きて登頂して帰ればいいじゃん。ああ、ただの山ならそうだろうよ。でもこれは山じゃねえんだ。なんでかみたいなことを理論立てて説明することなんかできねえ。だが、俺にはわかる。これは山じゃねえ。そんな生優しいもんじゃねえ。絶対違う。これは山なんかじゃない。思えばあの時の犬たちもこれは分かって、なんで俺はあの時に引き返さなかったんだ。みたいなことをまたブツブツと言い始めますね。どうしよう。ああ、もう、コージ君は確かにそうかもしれないが、でも、僕は登るよ。とケイツは言いますね。登れるところまでは登る。僕は。登山家だからね。俺もだ。コージ。うん。お前は確かに、今、いろんなものを見て、いろんな思いをして、いろいろと迷ってるのかもしれない。うん。だが、俺もあの時そうだった。あの時、俺が山に登った時、俺は、自分の思い人を助けることができなかったんだ。うん。その時に思ったことは何か。後悔だ。後悔しながら生きる。それは死ぬことよりも辛いことだ。お前にその思いを、するな。後悔をするな、という風に、俺は言うことはできない。だが、俺は後悔のないように生きたい。後悔のないように、この山を登りきる。そして、俺の、親友を必ず見つけ出す。だが、俺は、そういう後悔のない生き方をする。だが、
その親友だってもう生きちゃいねえだろ。死んだ奴と今生きてるお前の命とどっちが大事だってんだ。言っただろう。後悔しながら生きる。俺は、その生き方をする方が死ぬよりも辛い。あの時、俺の思い人を助けられなかった。今までそうやってずっと生き続けてきた思いを、俺はできれば思いにも、お前にもさせたくない。そして、俺の親友を助けるのは、俺だけじゃない。お前の力がいるんだ。だからコージ、頼む。俺なんかじゃ。で、じゃあ姫の方見ますね。なんかすがりつくような目をしてますね。私はコージーさんは無理に登る必要はないんじゃないかなとは思う。だって私もジョーさんもメラ君も K2 さんだって大きな目的があってここに来た。でもコージーさんはそういうわけではないでしょ。だったらもっと自分の人生を謳歌できる生き方があると思うから、私はこの話を聞いて逆に希望を抱いちゃったんだよ。本当はこんな標高7000メートル地点でこんな現象起こりうるはずないのに、そんなことが起きてる狂気山脈ってもしかしたら本当に彼のことを救える薬草があるかもしれないし、そう思ったら私だって登りたい。後悔せずに行きたいから。だからコージーさんも後悔しない選択をしてほしいんだ。今登ることがコージーさんにとって後悔することなんだったら降りてもいいと思う。どうしたい？後悔だが俺は、といったところで、これ、選択肢が2つありますね。コージを連れて行こうとするか、ここでコージを残していくかです。これはプレイヤー間で一旦意思の統一をお願いします。あ、ここに残すこともできるのか。そうですね。うん、まあ、ここにコージをしばらく残って体力の回復に努めて、回復して天候が良くなったら降りるっていうのがコージの主張だったので。そうだね。体力8でちょっと降りれないんで、うん、ある程度回復して天候も良くなったタイミングを見て降りるっていうのがコージのやりたいこと、主張してたこと。だからそれをさせて他のメンバー、コージだけ置いて他のメンバーで登るか、コージを説得するか。一人で降りさせるのはどうかなとも思うけれども。それこそ危険な気もする。ただこのままの状態のコージーさんは連れていけなくない？どうなん？うーん、確かになんか何かが足りん、なんかちょっと推しが足りないというか、なんかこうコージー君をやる気を出させる何かがちょっと足りてない気がする。連れていく場合はとどめのロールプレイと交渉系で判定をしてもらって、まあ、とどめのロールプレイの良さで俺がプラスマイナスつけるんで、それで説得とか、イクルメとか、信用とか、そこら辺の交渉系を振ってもらって、成功したらついていきます。なるほど。どっちがいいのかな。ここが分水嶺ですね。でも一人にはしたくないな、なんか。このままだと危険な気がするんだよね。俺は、連れて行きたい。まあ連れて行くにしても、まあしばらくここで一旦体力の回復待たないといけないからね。そうですね。うん。それは全然私も。あ、そうですね。コージーさんが納得してくれるんだったら、いいよ。
これはロールプレイ次第です、ね、ロールプレイと判定次第、うん、説得60あります。説得、説得な、まあでも本当にこのままコージーくん一人で置いてって、逆にそういう危険な目に遭わせてしまう、あの死体みたいになってしまうっていう風なこともなくはないから、というかあれ一緒にいた方が安全だぜっていう感じに、確かに PL というか PC キャラクター的に連れて行きたいか、別に置いてってもいいか。いや連れて行きたい、連れて行きたい、はい、では連れて行く方向で話を進めましょう。はい、連れて行く場合、はい、誰か代表者が、最終的にとどめのロールプレイというか、一緒に来いよみたいなロールプレイをかっこよく決めてもらって、そのかっこよさによって GM が判定にプラスをつけるので、そのプラス込みで説得系交渉系のロールをして判定をしてもらって成功したらついていきます。説得ないんだよな俺。まず、まあ、説得信用イークルメとか、あとはまあなんかあのなんだろう、GM をリアルイークルメできれば。あ、リアルイークルメ。いやー、説得60一応あるけど。リアルイークルメ。リアルイークルメか。GM に、これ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 、こういう理由でこの技能で代用判定できませんかと提案して、なるほどね、私がいいよって言ったら、それで判定ができます。はいはい。あー、なるほど。キックで目を覚ます。目を覚ませ、コージーキック。それでよし分かった行くよとはならんやろ。さらにだってもう死ぬかもしれん。そうね。8やから、8やぞ残り HP 気絶するかもしれんぞ、うん。説得拳を我慢してたのにそれを言うんじゃないよ。はい、俺説得信用イークルメはもう初期値だから。うん。さすがに。あ、今25しかないからな。私、任せるしかないけど。60あるって。でも、でも、なんて説得するのがいいんだろうなって思っちゃう。なんか。山岡メラなりの説得はあるけど、15だから。うん。なぁ。説得次第でボーナスとかあります？ありますよ、もちろん。あの、ロールプレイ次第で私がその判定にボーナスをつけるんで。どういう感じのロールプレイで説得するかが結構大事。やるか。お。まあ、代表一人ですね、ちなみにこれ判定できるのは。そうだよね。でもそれだったら、60に、でも、そうだよな。まあ、それ私が説得してプラスになるかもしれない。連れて行きたい人がやるべきだとは思う。そうだね。ロールプレイが良ければ別に対象技能値持ってるの変わんないから。うんうん。一番連れて行きたい人がやるべきだ。連れて行きたい。うん、はい。はい。では。やりな。どうぞ。コージ。なんだよ。お前、俺に言ってくれたよな。頂上に登るって。ああ、言ったな。お前は、俺を専属のカメラマンにしてくれたよな。そうだな。お前を腕は俺が認めてやるよ。今までこの7000メートル地点まで登ってこれたのもさ、ああお前の力もあってこの7000メートルじゃん。ああ俺にお前が頂上を登る写真を撮らせてくれよ。だが、ここは山じゃねえんだ。山じゃないのに頂上なんて言えるのか？確かに、ここは山じゃないかもしれん。だから、この狂気山脈を制するために上に登るんじゃないのか？どういうことだ。俺たちでこの狂気山脈にざまあ見ろって言ってやろうぜ。俺たちは、俺とコージーは
こんな山かもわかんない狂気山脈に負けねえやつだって。頂上で笑ってやろうぜ。狂気山脈に、お前のことを見上げさせてやろうぜ。お前、最高に頭いかれてんな。説得プラス50で判定していいですよ。ありがとうございます。65。これはあれですか、 CCB に65で。 CCB65。 頼む頼む、コージ俺と黙らせ。あーやあ悪いな、だが俺はどうも登山家にはなれねえみてえだ。山、確かにお前の言ってることは夢があるさ。かっけえとも思うよ。だが、それ以上に、怖えって気持ちの方が強えんだ。そうか。まあ無理に、ついてこいとも、俺は言わんさ。すまん。そして、ありがとう。だけど、これだけは約束してくれ。ああ。絶対、生きて降りろよ。誰に言ってやる。登るお前らの方がよっぽど危険だろうが。生きて帰れよ。約束破らせんじゃねえぞ。わかった。というと、コージーは、そうですね、寝袋にくるまって、そっぽを向きます。体力の回復に努めてる感じですね。そうだな。では、行こうか。あまり、ここに長いしても、食料にも限りがあるからな。と、ケツが口を開きます。そう、ですね。行きましょう。ああ。行こう。行ってきます、コージーさん。じゃあな、コージ。ではそうですね、こう早く行けって感じでこう後ろ手に手をしっしってされます。タコ船いるか。いらねえよ。まあ置いとくからお腹空いたら食べえや。ああ、食料が尽きたら食わせてもらうさ。ああ、ちゃんと食べるんやで。っていうと、じゃあそうですね、あなたに向かって缶詰が一個投げられますね。なんやお前、これ、人親切は。え？いや、じゃあ、コージの持ってもらえたんだよ。ああ、そういうことか。もらいっぱなしは性に合わねえ。おめえみたいな貧乏人が一生食えねえかもしれない高級缶詰だ。いざって時に食えよ。ありがとう。じゃあ、行くな。ああ。勝手に行けよ。で、じゃあ、そっぽん行ってしまいました。では、一旦休憩に挟みましょう。はい。はい。ナイスロールプレイ。後悔はない。ナイスロールプレイ。後悔はない。後悔はね。いや、いいロールプレイだったよ、マジで。みんなすごいな。脱力感がすごい。お疲れ。いや、あそこまでやっぱ関係値を築いてきたからこその説得だったから。うん。そう。専属カメラマン。そう、専属カメラマン。敵役だったよ。本当に。いや、よかったな。ただ、いや、連れて行きたかったな。50もらえたわ。やばいな。ね。すごいな。ちょっと震えてるもん。うん。いや、ちょっと泣きそうになってたよ、私。